RC 東郷。どうもこんにちは。こんにちは。ラジコン東郷です。今、デイズさんにいるんですけれども、RC デイズってやらなかったかな。RC デイズ。デイズです。どういうことですか。いや、あんまり深く全然わかんなかったです。全然わかんなかった。全然わかんなかった。大丈夫。意味不明なこといっぱい言うので。はい。今日ね、RCDC の予選の中部地区大会、10月の今日は10日かな。そうですね。はい、10日ですね。中部地区大会なんですけれども、そちらの予選の方が今終了しまして、見事トップ通過をした。ちょっとやめてください。じゃあここカットしてくね。分かった、カット。ね、でね、見事トップ通過した、はい、チーム横浜の後藤壮太です。はい、後藤壮太君ね、おめでとうございます。ありがとうございます。さすがだね。いやー、いっぱい練習したので、今回の大会はちょっと頑張ろうと思ってました。やっぱりね、僕が思ったのは本物のワークスドライバーっていうのはやっぱ違うなっていう。ありがとうございます。ものが違うと思ったね。実際全日本の大会とかでも優勝とかしてる壮太君なんで、前の動画でもね、そういう動画とかあったんですけど、今回見ててね、見事だなと思って。ありがとうございます。あれ1本目はどんな心境だった？ 1本目はちょっとドリフトの単走っていうのがするのが、機会がないっていうか、あまりドリフトの大会に出場したことがないので、ちょっと置き気味にっていうだよね。そうですね。だから慎重に行って無難に点数稼いでみたいな感じで、そんな感じをちょっとイメージしてっていう感じです。で2本目どうだった？ 2本目はもうその点数が見えてたので、他の周りの選手の方々にも、なのでちょっと点数を出しに行く走りをしたんですけど、ちょっとうまくいかなかったです。2本目で点数上がらなかった？そうですね、1回目と同じ94点。94、はい。で3本目で来たよね。そうですね、はい。あれ見ててね、すげえと思って、その合わせ込んできたと思って、3本目走る前の時点で、僕の順位が10位だったので、やばいね。やばかったので、はい、落ちるか、ギリギリかみたいな感じだったので、もうこれは行くしかないっていうことで。なるほどね。で行って見事ね、ドカーンと決めて、90何点だったっけあれ？96点ですね。96点。いや、すごかったわ。もう見てね、さすがとしか思えんかったもんね。ありがとうございます。さすがね、いろんなとこでね、飲んだくれとるだけあるなと思ってね。いやー、全然飲んでないですよ。飲んでない？熱燗とかをタイヤウォーマーで温めとるっていう噂が出てる。いやまあ何も言えないですね。何も言えない。何も言えないです。そうか。なんか今日冴えないですね。なんかできないですね。一応横浜のエースなんでね、あんまり変なことも言えないと思うんで、あとはじゃあマシンの方見せてもらいたいと思います。はい、よろしくお願いします。じゃあ後藤壮太、見事トップ通過したマシン見せてもらいます。お願いします。お願いします。はい、マシンこちらの方になりますね。はい、今回マシンは結構テクニカルなレイアウトだったので、モーターはミッドにある S を使用しました。はい、RR も一応走行させたんですけど、ちょっと今回のレイアウトに合わなくて、常にフロントで転がってってフロントの台が常にいるような車が良かったので、今回 S を選択しました。アンプがRPX2 ですね。RPX2。はい。でモーターがDX1 のタイプ R で 13.5 ターンを今回。13.5 なんだ。はい。10.5 でも良かったんですけど、僕握りすぎちゃうので、ちょっと今回パワー落とし目で、単走だけなので速さはあんまり関係ないので。そうだよね。はい。運転しやすい方。ギア比はちなみにギア比標準なんでちょっとよくわからないです、ね。ドノーマルぐらい？はい、20枚でスパーも標準なので、13.5 なんですけど、今回進角をだいぶ40ぐらいまで振って、結構モーター自体は結構 13.5 の中でもパワーを出してます。なるほど。通常どのぐらいだったっけ、進角って？ 10.5 だったとかだったら大体30とかを使うんですけど、今回ちょっと路面のグリップが大会に近づくにつれて上がってきたので、今回40にして対応しました。さすが、もう引き出しいっぱいだね。いや全然そんなことないです。ちょっとここに結構かなり練習来たので、そのあれですね。なるほどね。でこれサーボがV2 になります。V2 ってセッティングできるやつだっけ？そうですね。はい、プログラムサーボで今回設定も、標準からいじって
使いました。あ、少しいじってね。はい、パンチング抑制数値とん保持力、はい。パワーの部分を変えて、できるだけ黒の P タイルってこともあって、え保持してくれるようにっていうなるほのをどね。目標にセッティングしました。なるほどなるほど。でこれジャイロなんですけども V4 V4 ですね。はい。ですね。はい。このジャイロはハードモード、ソフトモード選べるんですけど、ええ今回はソフトモードで、あ、なるほど。ゲインは 75% ぐらいで75%しました。ぐらいの。はい。いつもハードなそうたくんにたまにはソフトに優しく優しく。ソフトタッチで。お父さん。お父さん。こんなこと言ってるんですいいですか？いいです。大丈夫です。自由で大丈夫です育ててください。お父さん前回ライブでね、210円くれました。10円足りない。あ、100円足りなかった。ありがとうございます。はい。でね、サスマウントって何使ってる？サスマウントはもう全部 C ですね。見てね、前から後ろまで全部 C だなと思ってね。これなんで C 使ってるの？こっちの方がこの黒 P タイルで、うんちょっとサスマウントの幅を広げた方がフロントの接地感が出るような感じがしたので、ああ、なるほど。こっちを使用しました。なるほど。で、リアも C と。リアも C で、普段だったら B とか E を使うと思うんですけど、え今回はリアのサスブロックを狭くして、うんスクラブを、うん。はいはいはい。こっち結構厚い今うん。 8ミリのハブを使ってスクラブを大きめで使ってます。あ、なるほどね。はい。ちょっと画像だと分かりづらいんですけど、そうだね。今もう伝えてもらったんで、これちなみにはいリアのコインってどのぐらい？は1度つかないぐらいですね。コインを少なめ、今の状態より少なめにすると横は止まるんですけど、えなんか縦横のバランスが悪いような感じがしたので、ええ今回1度弱使用しました。あ、少なめの方がいいの？基本そうですね、1度、僕はつけても1度ぐらいですね。だよ。最近もうみんな減らしてるよね。そうですね。やっぱりコーナーリング中の滑らかさとかその辺。引っかかってきちゃう部分も出てきちゃうんで、ん。っていうところで、いい塩梅のところっていう感じです。なるほど。ちなみにデフはデフはボールデフです。ボールデフ。はい。ちょっと硬いかなぐらいです。なるほどね。で、じゃあ最後のフロントのアッカーマンをちょろっと見せてもらってもいいですか？これですね。ほぼちょい外開きぐらい？ちょい外開きですね。はい。どの辺ぐらいで一番スピード乗るようにしてる？もう本当に、なんていうんですかね。この今回のデイズで、の大会で肝となった、長いゾーンはい。のところで一番失速感が出ないようなところっていうところでアッカーマンはセッティングしてました。あ、なるほどなるほど。で、ナックルはこのアルミと。なので全部スペーサーはゼロではい。使ってます。あれ、スキッドはもう前後なしだよね。スキッドはすごい後ろがついてます。あ、ついてんの？はい、もうこちら5ミリぐらい。あ、そんな上げてる？すごい上げてます。あ、それは気づかなかったな。前が1ミリなんですけど、後ろも5ミリぐらい入ってますね。へえ。難しいですけど、こんな感じですね。あ、そうだよね。この辺だよね。はい。そんなつけてるんだ。すごい上がってますね。これなんで？こっちの方がなぜか僕にはなんかバランスがよく感じて、これをするときには結構ハイアッパー、万歳気味のこの角度にするんですけど、アッパームの角度にするんですけど。なるほどね。はい。ありがとうございます。なんかいっぱい教えてもらっちゃいました。いや全然僕まだ始めたばっかなんで皆さん教えていただきたいです。始めたばっかで予選トップ通過っていうので、始めたばっかって言っても、ツーリングの今レースがないので、ああ、なるほど。はい、それないので今こっちに打ち込めてるので。はい、どうも、じゃあありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。